調子がおかしい。あんな奴らとレースしたくらいでもうメンテが必要になるのか。やあ、君が次のレーサーかい？あれ、どうしたの？マシンの調子でも悪くなったのかい？お前は？ああ、僕はミハエル。ミハエル？それよりマシン大丈夫？見てあげようか。触るな！ん？ナックルブレーカーは貴様ごときが触っていいマシンじゃない。それにたとえ調子が悪かったとしてもお前程度の相手に負けるような俺じゃない。そっか、ならいいんだ。僕も調子の悪い相手と勝負して勝っても面白くないからね。聞こえなかったのか？俺はお前ごときに負けるわけがないって言ったんだ。そうかな、そんなのやってみないとわからないと思うよ。わかるさ、そのマシンを見る限り。どうせお前もグランプリレーサーだろ。お前らの実力はもう見切ったからな。へえ、じゃあ君はすっごく速いレーサーなんだね。でも僕のベルクカイザーもすっごく速いんだよ。お前とはレベルが違うってことを教えてやるよ。うん、ぜひ見せてほしいな。僕も速いマシンと勝負した方がワクワクするからね。調子の狂いやつだ。行くぞ。口ほどにもないぜ。ベルクカイザー。だからレベルが違うって言ったろ。まさか僕が負けるなんて。別にそんなに驚くことじゃない、当然の結果だ。まあそれぐらいの走りができれば世界グランプリで優勝するぐらいの力はあるだろう。でも俺には通用しない。覚えておくよ、この借りは次に出会った時に必ず返すからね。俺の名は一文字烈也。挑戦したければいつでも相手になってやる。一文字烈也。次に会うまでにせいぜい腕を磨いておくんだな。
文字ですよ。え？まあ誰と戦ってきたかは知らないが、ここまで進んできたってことは少しはできるってことか。でも俺は兄貴がギャーギャー騒ぐほどお前らビクトリーズが早いなんて思っちゃいない。一文字兄貴ってことは君はゴーキ君の弟かい？ゴーキ？まあな、不甲斐ない兄貴を持つといろいろ苦労するぜ。逆だな、うちと。いまだにお前らビクトリーズが世界一だなんて思ってるみたいだしな。え？へえ、それじゃ君はゴーキ君よりも早いのかい？当然だ、ここでそれを証明してやるよ。それじゃあそろそろ始めるか。あんまりのんびりしてる暇もないからな。ああ、いつでもいいよ。お前確かビクトリーズのリーダーだったな。お前が相手なら最終調整ぐらいにはなるだろう。こんな大会さっさと俺が優勝して終わりにしてやるよ。大した自信家だね。でも僕のソニックもここまで来て負けるつもりはないんだ。君には悪いけどここから先を譲るつもりはないよ。言われなくても腕ずくで譲ってもらうさ。行くぞ。ほどにもないぞ。ソニック！まあ兄貴が言うだけあって少しは楽しめたな。でも騒ぐほどの相手じゃないぜ。安心しろ、お前の代わりにちゃんと俺が優勝しといて。挑戦したければいつでも来い。俺は逃げも隠れもしないからな。一文字烈也、あんなレーサーがまだ日本にいたなんて。
はいはい、はい、セット。どこに整備する？